こちらアメリカのベルモントパーク競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ポンと飛び出したのはスクリーンスカウト。綺麗なスタートを切りました。ブラックタイヤペア前に行きそうです。ビクトリーチケット、それに続いています。さらにはスクリーンスカウト12番統計2世、その後ろ。もう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはビクトリーチケット、ブラックタイヤペア、すぐ後ろ並んで11番サマースコール、プレザントタップ、この馬もこのグループ。もう一度先頭から見ていきましょう。ブラックタイヤペア先手を取りました。すぐ隣にプレザントタップ、その横にサマースコール、ビクトリーチケット、この馬もこのグループ。すぐ隣にメイクスキーム、統計2世 D1 です。赤の帽子アロマピレネー、その後ろ、その外にファンブライドルド、ブライズド、そのうちに続いています。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ10番ブラックタイヤペア、サマースコール、ほとんど差がありません。プレザントタップ3番手、統計2世 D1、 果たして先頭を捉えるか。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はビクトリーチケット、サマースコール続いています。その隣からはブラックタイヤフェア、内からはプレザントタップ、並んでメイクスキーム、その外からはアロマピレネ。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。先頭変わって統計2世、あと 200m、 一気に後続が襲いかかってきた。残り 100m、 統計2世差を広げる。2番手はブラックタイヤフェア、統計2世1着、統計2世完勝、統計2世1着、2着はブラックタイヤペア。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。統計2世、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアメリカのキーンランド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはダイタクヘリオス、ギャラントターフ、この馬も好スタートを切りました。イージーファクト前に行きそうです。アメリカンチャーム、それに続いています。さらにはダイタクヘリオス、8番ギャラントターフ、その後ろ。それでは先頭から、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。それでは先頭からギャラントターフ先手を取りました。6番ダイタクヘリオス、2番手を追走、赤の帽子アメリカンチャーム、その後ろ。すぐ隣にイージーバット、ジムターフ、すぐ後ろ。内からはフィンランドゲーム、その隣にブライトワルツ、その横にコーナークラフト、グロリアシェガー、この馬もこのグループ。内からはシャンペンクラフト、並んで11番スクリーンクラウン。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。先頭は依然としてギャラントターン、ジムターン、ほとんど差がありません。3番手にダイタクヘリオス、絶好の手応え。さあダイタクヘリオス逃げ切れるか。最後の追い比べ、先頭はダイタクヘリオス、ダイタクヘリオス先頭、リードを広げにかかります。残り 200m、 在宅ヘリオス先頭だ。後続との差はまだあります。このリードを守れるか。2番手はフィンランドゲーム、在宅ヘリオス今ゴールイン。段違いの強さです。在宅ヘリオス1着、2着はフィンランドゲーム。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。在宅ヘリオス、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちら金沢競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。メロードライブ、これは好スタート、綺麗なスタートを切りました。ロジータ前に行きそうです。
続いていくのがマルハピネス、黄色の帽子、デルタカフェ、その後ろすぐ隣に大光ガルダ、グレートコマンダー、そのうちに続いています。緑の帽子、ウィッククイーン、その後ろその隣にアローボール。第4コーナーをカーブして最初のホームストレッチにかかります。もう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのは大光ガルダ、その横にシュガーペンダント、その後ろからはメロードライブ、その隣にビッグマリオ、好位置をキープしています。ロジータ、この辺りで各馬第1コーナーにかかります。では前の方から見てみましょう。大光ガルダ先手を取りました。その隣にシュガーペンダント、すぐ後ろにメロードライブ、ロジータ好位をキープ、その隣にビッグマリオ、グレートコマンダー、そのうちに続いています。その後ろにクイックイーン、その後ろからはワイルドテル、並んで6番デルタカフェ、しんがりからアドマイアピート、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度一気に先頭に立ちました。7番アローボール、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭はまだ7番アローボール、マルハピネス、ほとんど差がありません。大光ガルダ3番手、ロジータ B1 です。さあここからどうか、後続集団も追い上げにかかります。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。先頭は大光ガルダ、大光ガルダ先頭、大光ガルダ先頭、2番手はロジータ、大光ガルダ、この馬で決まりか。大光ガルダ1着、大光ガルダ完勝、大光ガルダ1着、2着はロジータ、勝ったのは大光ガルダ、ロジータ2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。最速の名をかけてスプリンターたちがここ中山競馬場に集結しました。瞬きする間もない電撃の芝六波論戦、さあ G1 スプリンターズステークスの発走です。さあ最後は大外枠のマイスーパーマン、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました雪のサンライズ、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。予想通り雪のサンライズ、先頭かビッグファイト、これに続きます。すぐ後ろにカフェトウショー、並んで15番リンド星、すぐ後ろにベルカフェ、その隣にニフティーニース、すぐ後ろにナルシスノワール、白の帽子、占領役者、その後ろすぐ隣にスリーノバー。さあ先頭はまだ7番雪のサンライズ、2番手はビッグファイト、マイスーパーマン、3番手バンブーメモリー、 E1 です。先頭を捉えにかかります。さあ直線に入りました。これからの勝負、雪のサンライズ先頭、2馬身から3馬身のリード、2番手はベルカフェ、手応えは悪くありません。前を捉えられるか、バンブーメモリーかわす、先頭はバンブーメモリー、1着でゴール、バンブーメモリー1着、2着はベルカフェ、バンブーメモリー、春の高松宮記念に続き秋のスプリンターズステークスも制し、国内スプリント界の頂点に立ちました。